俺たちのジャパンへようこそ。皆さんはインドネシアという国に対してどんなイメージをお持ちでしょうか？インドネシアは東南アジア南部に位置し、赤道をまたぐ約1万8000の島々からなる島嶼国家です。国土は日本の約5倍、人口は世界4位の約 2.5 億人と言われています。国土が広いので天然資源が豊富な国としても知られています。今回のエピソードはインドネシアの天然資源がテーマになっています。もう輸出はしない。ある時インドネシア政府が銅の輸出禁止を発表しました。果たしてその理由とは、そしてその後どのような結果がもたらされるのか、どうぞぜひ最後までご覧ください。僕は閑静な住宅街のとある場所で洋食レストランのオーナーシェフをしている。小さなレストランだけど、季節の野菜をふんだんに使った料理が好評で、店内はいつもお客さんの笑顔で溢れている。この時期の名物メニューはアスパラガスのポタージュスープだ。契約している農家から直に仕入れた新鮮で味の濃いアスパラがこのメニューの決め手になっている。だから代用は効かない。他の農家のアスパラガスでは納得いくポタージュが作れないんだ。ところが今年の春は困ったことになってしまった。契約している農家のアスパラガスがいつものような出来にならなかったんだ。原因は冬場の雪不足らしい。この生命力あふれるアスパラガスを育てるためには豊富な雪解け水が必要だ。それなのに積雪量が少なかったせいで出来栄えに影響してしまったらしい。困ってしまったよ。今から別の農家のアスパラを探すのは大変な作業だ。たとえ見つかったとしても微妙な味の調整が求められてしまう。このままだと今年の春はアスパラガスのポタージュスープを提供できないかもしれない。当てにしていたものが突然手に入らなくなってしまうと本当に困ってしまうよね。それが今まで当たり前のように入手できていたものだったらなおさらだ。どうして僕がこんな話をしたかというと、あるニュースを耳にしたからなんだ。それはインドネシアに関するニュースだ。インドネシアがこのほど銅の輸出を禁止すると発表したんだ。そうなると困ってしまうのは輸入していた国だよね。中でも深い信頼関係で結ばれ大量に輸入していた国、いわばインドネシアの銅に頼っていた国にとっては非常に困ったことになる。僕にとっては契約農家のアスパラガスであり、日本にとってはインドネシアの銅だ。今まで大量の銅を日本へ輸出していたインドネシアに何が起きたのか、そして日本はどう対応したのか、これからその話をさせてもらおうと思う。よかったら最後まで聞いてほしい。ことの始まりは2023年1月、ジャカルタで行われた闘争民主党の50周年記念式典での出来事だった。闘争民主党というのはインドネシアの最大与党で、ジョコ・ウィドト大統領が所属している政党だ。この席で大統領はこんな発言をした。今年の半ばにも銅の輸出を禁止する予定だ。大統領が銅の輸出禁止を発表したんだ。理由はこれまで未加工で輸出していた銅を自国で加工して付加価値を高めた上で輸出したいと考えたかららしい。確かに加工した銅の方が高く売れる。それは間違いない。大統領が、インドネシアの天然資源は国民によって享受されるべき、と語るのもある意味納得がいく。だけどそれまでインドネシアの銅に頼っていた国に対して一方的にこんな決定を突きつけるのはどうなんだろうか。実はインドネシアが輸出を禁止した資源は今回の銅だけではなかった。2022年の12月にはアルミニウムの原料となるボーキサイトの輸出を2023年6月から禁止すると宣言している。
困ってしまうのはインドネシアから資源を輸入している国だ。突然輸出を禁止するなどと言われたら、不足分を別の国から調達しなければならない。中でも日本にとってはその影響が大きいのではと見られていた。というのも、日本はインドネシアで産出される銅の 28% を輸入していたからだ。これは困ったことになったな。アスパラガスを入手できなくなった自分と重なり、頭を抱えている人たちの姿が目に浮かんだよ。ところが日本の態度は意外なほど冷静だった。なぜかというと、インドネシアにとって産出量の 28% というのは非常に大きな割合だが、日本の全輸入量の割合では 12% にとどまっているからだ。日本はチリからの輸入割合 44% を筆頭に、ペルー、カナダ、オーストラリアなどインドネシア以外の国からも銅をたくさん輸入している。契約農家に 100% を頼り切っていた僕とは全然状況が違うわけだ。インドネシアから輸入できなくなった分は別の国から調達すればいい。だからインドネシアからの輸出が禁止されても致命的な状況ではなかったんだ。とはいえ困った国もあるはずだ。実際に貿易サイトの輸出禁止を発表した際は、法的措置が取られる可能性があるとインドネシアの経済調整省は発言していた。ではなぜインドネシアはそんなリスクを冒してまで鉱物資源の輸出禁止に踏み切ったのかというと、それは過去の成功に味を占めたかららしい。それは2020年1月のことだった。この時インドネシアはニッケル鉱石の輸出を禁止した。ニッケルというのはレアメタルの一種で、現代の工業製品には欠かせないものとなっている。家電や通信機器、医療機器など様々な製品で使われているんだ。中でも重要なのが充電式の電池だ。ニッケルは多くの電池でプラス極として使用されている。ニッケルはエネルギーの密度や出力を上げやすいという特性があるので重宝されているんだ。インドネシアはそんなニッケル鉱石の埋蔵量において世界最大と言われている。インドネシアのニッケルは世界中の注目の的だ。そんなニッケル鉱石の輸出をインドネシアは禁止した。ニッケル鉱石を入手できない、それならばどうすればいいのか。そこに目をつけたのが中国だ。禁止されているのはニッケル鉱石であって、ニッケルを使用した加工品ではない。ならばインドネシア国内で加工して加工されたものを手に入れればいい。なんならインドネシアの企業に投資して人儲けしてやろう。そんな風に中国は企んだわけだ。中国はインドネシアのニッケル鉱石採掘工場と手を組んで新しい製錬所を作ることにした。さらに現地で採れたニッケルを加工する会社を中国企業の子会社として次々と誕生させた。それによってインドネシアから海外へのニッケル製品の輸出量は急増していく。インドネシアは中国を筆頭に多くの国へニッケル製品を輸出しまくった。そして2022年の輸出額は2020年の約13倍にも跳ね上がったそうだ。中国にしてみても、自国へ持ち帰ってから加工するのではなく、現地で加工して自国へ持ち帰るわけだから悪い話ではない。それにインドネシアの企業に投資したことでがっちりと儲けていることだろう。つまりインドネシアは中国の策略に乗って甘い汁を吸う術を知ってしまったわけだ。一度蜜の味を知ってしまうと、その味はずっと忘れられない。そこで第2、第3のニッケルを目論んで貿易サイトや銅の輸出禁止に踏み切ったというわけだ。でもこれで全てがうまくいってるのかというと、そうではない。中国は投資先の工場などに中国人労働者を送り込むという中国ならではの戦法を取った。これによりインドネシア国内の雇用が激減して反感を買うなんて事態も起こっている。実際に中国企業傘下のある工場では
インドネシアの労働者が賃金や就労環境の改善を求めて抗議活動を起こして中国人と衝突、中国、インドネシア双方に死者が出るという事件にまで発展した。さらに国内の問題にとどまらず、国際問題にも発展している。EU がニッケル鉱石の禁輸措置について訴訟を起こしたんだ。そして WTO、世界貿易機構は、インドネシアの禁輸措置が WTO の規約に反しているとして、インドネシアに見直しを求めている。それでもインドネシアは鉱物資源の禁輸を進めている。自国で産出された資源を輸出禁止にすれば中国マネーが転がり込む。中国の手を借りて加工品を作って輸出すればがっぽりと儲かる。中国とウィンウィンの関係を築き、世界を相手に荒稼ぎする手段を知ってしまったインドネシアの暴走は止まらなくなってしまった。ところが実情はそんなに甘くなかった。ニッケルで大成功したインドネシアだったが、銅や貿易サイトでは思い通りに進まない。ニッケル鉱石は希少な鉱物で利用価値も高いため非常に需要が大きい。その上、産出国が限られているから、インドネシアの輸出禁止というのは世界中に大きなインパクトを与えた。だからこそ中国は多額の資金を投じてインドネシアへ企業を進出させたんだ。ところがインドネシアの銅や貿易サイトの産出量はそれほど多いわけではない。産出国は他にもたくさんあるから、インドネシアがダメなら他からとなってしまう。しかもインドネシアには銅や貿易サイトの製錬工場が多くないから、加工品を作れる量が限られている。加工しないと輸出できないのに加工品が作れない。そうなったら産出された銅や貿易サイトは余ってしまう。それではお金を生み出すことができない。禁輸措置は解除するから銅を買ってくれないか。インドネシアがそんなことを言い出す日が近づいているのかもしれない。もしもそうなった時、インドネシアを取り巻く世界各国はどんな態度を取るのだろうか。そして日本は、僕はインドネシアからの輸入を簡単に再開するべきではないと思う。これまで築いてきた信頼関係を打ち壊して金儲けに走った国に助け舟を出したところで、また状況が整えば同じことを仕掛けてくるに決まっているからだ。信頼関係よりも利益に軸足を置いている国にはきっと何度だって裏切られる。だから日本はインドネシアを信頼できる国として見るのではなく、数あるビジネスパートナーの中の一つとして冷静に見つめた方がいいと思う。インドネシアの裏に見え隠れする中国の影。これからはインドネシアに対する見方、付き合い方を少し改めた方がいいかもしれない。皆さんの考えはどうかな？なんだかインドネシアが中国の下請け企業に見えてきちゃったな。嫌な感じだね。中国はお人よしじゃない。必ず裏に隠された陰謀があるんだ。だから気をつけないとひどい目に遭わされちゃうぞ。中国と手を組んで国際社会に反旗を翻すなんて愚かな行為だ。中国に見放されても手を貸してくれなくなるぞ。日本はインドネシアに見切りをつけた方がいいかもね。今のインドネシアは何かに取り憑かれてしまったんだ。日本とインドネシアの良好な関係に踏み込んできた中国。政府は金儲けばかりでなく国民のことをちゃんと考えてほしいわ。今回のエピソードで取り上げられたインドネシアと日本の関係について少し触れておきたいと思います。日本とインドネシアの関係は第二次世界大戦後、経済面、政治面においてとても親密なものとして成長してきました。日本にとってインドネシアは液化天然ガスなどの天然資源の重要な供給国です。そして双方の国で働く労働者も多く、インドネシアで働く日本人は1万1000人に上る一方、
日本では約2万4000人のインドネシア人が働いたり、訓練を受けたりしています。また日本は長年にわたってインドネシアへ政府開発援助、ODA を実施してきました。このように深いつながりのある日本とインドネシア、両国にとってこの先もいい関係が続いていくといいのですが、最近は中国がそこへ割って入り、微妙な関係になっているように思います。日本とインドネシアの関係について、皆さんはいかがお考えでしょうか？それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんの意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。自国で新品が作れるんだぞ。中古の車両を使えだなんてバカにしているのか？皆さんは海外からも注目を集める日本の鉄道車両についてどのくらい興味をお持ちでしょうか？現在も続々と新型が誕生していますよね。そして古くなった車両は様々な国に譲渡され活躍していることでも知られています。今回はそんな鉄道の浄土先の国でのエピソード。インドネシアで運行されているほとんどの車両は日本製で、これまで多くの車両が譲渡されてきました。しかし国内で車両を生産できるようになったため、2020年に中古電車の輸入を禁止する条例が発表されたのです。その後インドネシアはとんでもない事態に陥ることになってしまうのですが、そんな驚きの展開をあなたは予想することができるでしょうか？ぜひ最後までご覧になって、結末を確かめてみてくださいね。僕はインドネシアに住んでいるサラリーマン。首都のジャカルタにある鉄道会社の会社のオフィスで働いてるんだ。ジャカルタが日本製の中古電車天国なんて呼ばれているのは知っているかな？日本で使われていた車両は、海を渡ってジャカルタで使われているんだよ。だから日本について結構知っていることは多いと思っている。しかしそんな日本とのつながりが強かった時代は終わりを迎えようとしているんだ。インドネシア政府は2020年以降の中古車両輸入を禁止することにしたんだ。理由はインドネシア内で国産の車両が作れるようになったから。それはインドネシアにとっては喜ばしいことだと思う。自分たちの国で新品の車両を作ることができるように技術が発展したってことだからね。インドネシア政府は日本のガラクタ中古車なんて輸入するなと掲げることになった。仕事とはいえ長年日本の中古車両と関わってきた僕には愛着があるから心苦しいっていう気持ちはあるけどね。そうした結果、僕らがどんな事態を迎えることになったか話していこうと思うよ。まずインドネシアにとって電車はとても重要な移動手段だ。インドネシアは世界第4位の人口の国で、2億を超える人たちが住んでいる。そのほとんどが首都のジャカルタに集中しているんだ。人口密度は東京の23区とほぼ同じだって言ったら、イメージしてもらいやすいかなって思う。もちろん僕が仕事で通っているジャカルタや少し離れた他の都市などには車を使って行くこともできる。でもインドネシアの道路は一車線しかないところが多いんだ。そんな道を乗り合いタクシーが頻繁に止まったりするし、空いているスペースを縫うようにバイクが走る。そんなわけでいつも渋滞が発生しているんだ。本来なら5分で着く場所だったとしても、渋滞に巻き込まれてしまうと30分以上かかってしまうことだってある。インドネシア人は温厚な人が多いけど、車を運転すると人が変わったように荒っぽい性格になることだって珍しいことではないんだ。だからほとんどの人は電車を利用するようにしている。車両だけじゃなくて運行にも日本のシステムが採用されているんだよ。
だから時刻表ぴったりで運行されていて、ほとんど遅延は起こらない。インドネシアの人は時間においておおらかなことが多いから、ここだけ別世界みたいだなってよく思っている。そういえばインターネットで日本の昔の通勤風景を見せてもらったことがあるんだけど、ジャカルタの駅の雰囲気とそっくりで面白かったな。降りる人を優先してドアの左右に分かれて列を作ったり、リュックのような荷物を前にかけるマナーも日本式のものだって聞いているよ。同じ電車が海を越えた国で走っていたという光景は、まるで SF 映画の世界を見ているみたいだなって思う。もっと昔のジャカルタは、電車の屋根まで人が溢れた状態で走っていたり、床が剥がれていたり、扇風機が故障して窓を全開にして走っていたりしたんだ。だから信じられないくらい進歩したって言える。冷房もないし、汚い、危険、暗いっていう劣悪な車内環境の電車だったんだよね。もともとインドネシアの線路は、オランダが植民地時代に敷設してくれたものだ。かつてのそんな状況を打開すべく、日本は中古電車やレールを何度も送ってくれた。日本の電車は安価で高性能で、中古とはいえほとんど新品同様だった。インドネシアで長い間大活躍してくれていたんだよ。インドネシアは車両の製造工場を持つことができた。この時も日本が技術支援を行ってくれたものだよ。その後に中国やヨーロッパも支援してくれることになって、車輪を製造する材料などは中国やヨーロッパから輸入することになる。そうして2020年になり、インドネシアは自国で電車の車両を作ることができるようになった。今までたくさん支援してくれてありがとう。おかげでこんなに技術を成長することができたよ。他の国も支援をしてくれたけど、僕だったら最も熱心に助けてくれた日本に一番にお礼をしたいって思う。しかし、インドネシア政府の対応はそうではなかった。自分たちの車両を普及させるために中古電車の輸入を禁止したんだ。日本のジャンク品は不要だ、なんて言ってね。このインドネシア政府の話を聞いたとき、僕はちょっと待ってほしいと思ったよ。こんな対応してしまったら、一方的に関係を断ち切ろうとしているって思われたって仕方がないんじゃないかな。助けてもらうだけ助けてもらって、あとは知らないってことだろう。日本が長年行ってくれた支援は、僕たちインドネシア鉄道会社の成長に寄り添ってくれるものだった。お互いに深い信頼関係が構築されているんだよ。正直に言うと、この話を知っているインドネシア人はほとんどいない。日本が長い間車両や技術を支援してくれていたなんて知ることもなく、当たり前のように電車を利用しているんだ。この電車はどこの国で作られた車両だなんて意識するのは少数派だといえば確かにそうだから、仕方がないことなのかもしれない。でも情に熱いインドネシア人の僕としては、こんなことはあってはならないと思う。こんなに支援をしてくれた日本に対してお礼をするどころか、もう用はないって言うなんてあんまりな対応だよ。なんだか今まで頑張って成長させてきたインドネシアの鉄道が全て台無しにされたような気持ちになってしまうよね。もはや完全に愛着が湧いてきてしまっている日本の車両も、そのうちなくなってしまうのかなって思うと寂しいな。そして僕は心を痛めていたんだけど、そんなことが起こった2020年から数年経った今、インドネシアの車両はどうなっていると思う？ほとんどが国産の車両に変わっていて、日本の電車は姿を見なくなってしまった。なんていう状況を想像している人もいるかもしれない。でも実際には日本の中古車両は現在もたくさん走っているんだよ。そして新規に JR 東日本で使用していた E217 系を2024年末までに348両を導入する計画が検討されることになった。相変わらずのインドネシア政府は猛反発しているんだけどね。どうしても国内で製造する車両を普及させたいっていう考えを一貫させている。ところで、そんなインドネシア政府の国内で車両を製造できるという主張は、実は訳ありだったりするのはご存知だろうか。車両、車輪、台車などが製造できるようになったっていうだけで、他の主要部品は
海外からの製品を寄せ集めしているだけだ。特に電気部品なんかはほとんど依存しているという状態だ。こんな状態じゃ自国で生産しているなんて言えないなんていう意見まで出てきている。日本に対してジャンク品は不要だなんて言える立場じゃないよね。それにいつまで経っても新しい車両の導入が決まらない。国産車両を導入する見通しはずっと不明なままになっていたんだよ。結局いつ導入されるかわからない国産車両の導入なんて待っていられないということになった。そうして日本の中古車両の JR 東日本の E217 系を導入してもらうことになったんだよ。 E217 系は横須賀線や総武線を走っていた車両なんだって。車体は軽量ステンレス構造で片側4扉が採用されている。混雑時を想定してロングシートの座席を主体としているけれど、一部の車両にはボックスシートも用意してあって、長距離利用にも配慮されている。日本で使われていた時の動画を見てみたけど、なかなか乗り心地が良さそうで魅力的だなって思う。インドネシア政府は中古だなんて言って叩くけど、日本の車両は古いものでも、僕らには作ることができない最新の技術が使われている。メンテナンスも簡単だし、12両の固定編成しかできない国産車両とは違って編成数も変えることができる。使い勝手も良さを考えると断然日本の車両の方が魅力的だって思うし、ガラクタ中古車だなんてとんでもないよ。2023年の現在は輸入に向けて準備を進めている段階で、2024年末までに348両導入する計画なんだ。インドネシア政府が自国の利益のことばかりを考えてしまっているのは僕らとしては残念だけど、日本の鉄道会社とインドネシアの鉄道会社には長い間培われてきた信頼関係がある。僕だってずっとお世話になってきた日本の車両に思い入れがあるんだよ。こんなインドネシア政府の思惑も心配されているけれど、僕らとしては E217 系はやっぱり譲渡してくださいってお願いしたいと思っているよ。インドネシア政府には目を覚ましてもらいたいな。自国で作れるように努力するのは必要なことだし、安価で良質の国外産に飛びつくのは自国産業を育成するためにはあまり得策とは言えないよね。自立してほしいからの技術支援だからね。ただ技術支援を受けたことを隠すっていうのはどうなんだろう。見方によっては盗用っていう事態にもなってしまうよね。電気部品が作れないってかなり深刻では？一番大事な部分だよね。部品を集めて組み立てただけなんて、自分たちで作れているって言わないんじゃないかな。インドネシアって料理は美味しいし、人々も穏やかで優しい。どんな国にも程度の差はあれど、政治には問題あるんだよね。ミャンマーでも日本から輸出された中古車両が大活躍しているよ。日本で走っていたほぼそのままの姿らしいよね。5両編成の列車は立ち客が出るほどの乗車率になることも多くて、かなり利用されているんだよ。日本から教えてもらった技術を使って日本より低価格で海外に車両を売り込もうって考えていたとしたらずるいよね。日本も教えるのは基本的なことだけにして、肝心なところは秘密にした方がいいと思うよ。ビジネスの関係を保つことは大切だよね。インドネシア通勤鉄道には日本からの多くの中古車両が輸出されています。そのうち7割ほどを JR 東日本の205系が占めています。205系は1985年に登場した通勤型電車です。2020年から JR 山手線では E235 系電車が運用されていますが、その2台前に使われていた車両です。懐かしいと感じる方も多いと思いますが、今も現役でインドネシアを走っていると思うと面白いですよね。 JR 東日本はそうした車両を単に譲渡しただけではありません。車両メンテナンス、乗務員の教育など様々な協力支援を実施しています。そうした取り組みの中でインドネシア通勤鉄道と深いつながりを築きました。
インドネシア政府による中古車両の輸入停止の動きという不穏な話題はありますが、こうした相手の国の生活の豊かになることを尊重している日本の交流や支援は世界からも評価されています。日本の車両は中古車だったとしてもとても頑丈で整備もやりやすい、これからもできる限り使い続けたいという声も様々な国から寄せられています。これからも日本の鉄道車両が鉄道の発展に協力しながら世界で活躍する姿を見ることができそうですね。ちなみになぜ無償で譲渡されるのかと疑問に思う方もいると思います。実は車両の廃車には数百万円の費用がかかります。日本としても引き取ってもらえることには利点があるんですね。引き取り先の国は新車が導入するよりも破格の費用に抑えることができます。相互利益の関係が成り立っていると言えますね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんの意見や感想をコメント欄お寄せください。またよかったら高評価ボタンシェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。俺たちのジャパンへようこそ。皆さんはこれからの未来、どんな車が流行ると思いますか？やはり地球にも優しくエコだと謳われている電気自動車でしょうか？これから話すのはそんな電気自動車にまつわるお話です。そしてこのお話に登場するアメリカ人青年は、自分の住むカリフォルニア州で出された新しい規制を知り驚愕。そして青年だけではなく、アメリカ全土、さらには他の国の人々も、それは日本を狙い撃ちしたような政策だとかなりの話題を呼んでいるようです。それは一体どんな規制で、今世界はどんな風に変わろうとしているのでしょうか？それでは最後まで見て確認してみてくださいね。僕の名前はマーク。普段はアメリカで中古車販売の仕事をしてるんだ。ちなみにアメリカでは中古車を購入する客は大勢いるけど、その中でも今人気なのが JDM と呼ばれる右ハンドルの日本車なんだよ。アメリカでは実は右ハンドルのものは基本登録できないんだけど、25年過ぎたものであれば輸入登録が可能なんだ。関税や東規制も対象外になる優遇措置もあって、手軽に右ハンドルのクラシック車を楽しみたい顧客にすごく人気。それに日本車は厳しい車検のおかげで、中古といってもすごく状態がいいから、アメリカやその他の国でも人気が高い。走行距離も車社会のアメリカと比べれば全然大したことないから、お客さんにも喜ばれることが多いんだよね。ちなみに僕の住んでいるカリフォルニア州では2年に1回点検はあるけど、日本に比べれば結構緩めな感じだと思うよ。基本的にアメリカ人は車のことを自分でメンテナンスできるような人が多いから、日頃から車のことはよく見ているし詳しい人も多いと思う。だけど日本ではこれ以上の海外流出を止めようという動きもあって、日本車の相場が日本国内でも高くなりつつあるんだ。だからアメリカでも新車同様の価格帯で売られているものも出てきている。それでもまだまだ日本車の人気は止められないんだけどね。ところで僕は一見新車には興味ないと思われがちだけど、そんなことはない。車のことに関しては常日頃から新車から中古車まで情報収集は欠かさないよ。つい先日も最近できた規制で将来の車について考えさせられたことがあった。それにしても大胆なことやるなって驚いたけどね。まさに日本を狙い撃ちしているかのような規制なんだけど、それがカリフォルニア州で
2022年の8月に発表されたんだよね。どんな内容かって？それは2035年までに州内で販売される新車の 100% を二酸化炭素などの温室効果ガスを排出しない電気自動車 EV かプラグインハイブリッド車 PHEV にすることを自動車メーカーに義務付けるという内容だ。もし目標が達成できなければ1台につき2万ドルの罰金が課せられるらしい。つまりはこれからはガソリン車を徹底的に減らして電気自動車を普及させよう、こういった動きが始まっているんだよね。なぜ僕が日本を狙い撃ちにしていると感じたのか。それは今やアメリカや世界でもトップのシェア率を誇るトヨタはあまり電気自動車の開発に力を入れていないと感じるからさ。今後世界最大の自動車メーカーと言われるトヨタでも電気自動車をもっと積極的に開発・販売しないとアメリカやその他先進国ではトヨタがどうなるかわからないでしょう。ちなみにこの規制についてはアメリカでも大きな話題を呼んでいるよ。 CNN やニューヨークタイムズでも取り上げられていたけど、政府の考えとは裏腹にやっぱり非難コメントが多い印象だったな。それに僕が見た日本勢にとって大きな挑戦と伝えられていた記事にも多くのアメリカ人や他の国からもコメントが押し寄せていたんだよね。面白かったからその一部を紹介するね。カリフォルニア州の電力インフラは今現在の家庭の必要量にすら対応できてないのに、どうぞ盛大に失敗してください。日本車メーカーはカリフォルニアから引き上げちゃえばいいんだ。これは日本側の責任じゃない。人口過多になってしまったのが悪い。これでトヨタが揺らぐことはないと思う。だってそれでもみんな欲しがるから。なんなら他の州に行って買えばいいんだし。自動車メーカーが団結してカリフォルニアから撤退しちゃっていいと思うけどね。ディーラーもまとめてさ。世界最大の自動車メーカーたちを締め出すのか、なんて賢明な政策なんだろうか。オーストラリア、テスラは全力で EV の時代に対応してるからな。韓国勢やフォルクスワーゲンだってそう。フォードだって悪くない。まあ日本人は真面目な人たちだから自分たちで解決するだろう。日本勢、それではカリフォルニアから撤退します。カナダ、政治家による典型的なやってる感の出し方だな。世界はまだ EV に対応しきれてない。技術も不十分だし、全ての人に適してるわけでもない。この法律は悪法と言えるし、市民もダメージを受けることになるぞ。一番信用できる車は日本製なのにな。ドイツ車にも乗ってたことがあるけど、故障の面で日本車はストレスフリーだ。日本は周回遅れなのさ。アディオス。まあ日本としてはカリフォルニアのことは忘れて他の州に注力するだろうね。簡単なことだ。州知事はこれをいいアイデアだと考えているようだけど、インフラはまだ準備ができてないぞ。もし消費者が電気自動車の方がいいなら、もう今の時点でみんなそっちを選んでるんだが。ハイブリッド車は両方の長所を兼ね備えてる。ブレーキによる充電と燃料による充電が可能で、全体的な相乗効果が得られるからね。日本のメーカーはどんな電気自動車にも勝る素晴らしいハイブリッド車を作ってることを思い出してほしい。日本車がアメリカ市場を牛耳ってる現実が影響してそうだな。日本車メーカーのやり方は今よりも70年代の方がもっと合理的で現実的だったように思う。までにそもそもほとんどの世界の自動車メーカーが2035年までにガソリン車撤廃に向けて動いてるじゃん。これはそんな大騒ぎするようなことじゃない。
トヨタが半年だけカリフォルニアで販売を停止するだけで、州知事はこの不合理な考えを改めるはず。そこまで斬新なことじゃないでしょう。オーストラリアでも2035年までにガソリン車は認められなくなる。オーストラリア。でもプリウスや一部のホンダ車を除いて、なんで日本勢は EV への転換が遅かったんだろう。それがいつも不思議でならないんだ。イギリス。カリフォルニア州は日本車メーカーをスケープゴートにしてる真っ最中なんだよ。でも電気自動車だろうがそうじゃなかろうが、車だけに依存しなきゃいけないのは、移動手段の選択肢の面でかなり悲しい現実だと思う。カリフォルニアは常に時代の最先端を走ってる。そして俺はその事実が大好きだ。日本のメーカーは EV に真剣に取り組んでないから、この措置で彼らが割り送っても同情はできないな。日本のメーカーには無限の資金があるんだ。カリフォルニア州の方針に従おう。どんな車を売り、作り、運転するかなんて、カリフォルニア州が決めることじゃないと思う。決めるのは国民なんだから、日本も同じ鉄は踏まないでほしいところ。日本を狙い撃ちしているようなものだね。この動きは全米に広がることはないと俺は思ってるが、そもそも日本車をターゲットにしなきゃいけないことに問題がある。なぜ自動車の面で日本に頼らなくちゃいけないんだ？ただでさえカリフォルニアの中古車市場は天井知らずってレベルで高騰してるのに、今回のカリフォルニア州の動きは自滅行為と言えるんじゃないかな。まず私たちが EV を買えるようにしてくれないと、真面目な話、何百万もの低所得世帯を苦しめることになるよ。アメリカには EV 車を買えない人たちを救済できるような交通インフラもないんだから、私たちに必要なのは変革じゃなくて移行なんだよ。カリフォルニア州が気難しく、要求が多く、独断的で、貿易相手として信頼できないことを、アメリカ人の一人として日本に謝罪します。これは日本に対する挑戦状だけど、無理やりに作ったこんな規制には負けずに、アメリカの消費者の大多数が望む車を日本車メーカーには作り続けてほしいね。こんな風に、なんて馬鹿げた政策なんだっていう感想を持った人が割といる印象だよね。僕はそれには同じ意見なんだ。なんでかって、電気自動車にすることで排ガスを一気に減らせて、エコだみたいなことを言ってるのにはちょっと疑問が残るからさ。最近見た YouTube で気になるものがあった。それはスウェーデン人かフィンランド人がやっている YouTube 番組で、中古のテスラを5年乗った結果、充電できなくなって修理に出したら、直すのに約240万円かかるって言われて、腹が立って車を爆破するっていう内容だった。ちょっと内容は過激だとは思ったけど、僕が思ったのは、電気自動車のバッテリーが長持ちしないって話だ。バッテリーは残念ながら、まだそのリサイクル方法が確立していないと感じる。だからバッテリーがダメになると、それ自体がゴミになるわけで、その点はどう考えてもエコじゃないよね。一方でガソリン車がもしダメになったとしても、スクラップすればまた鉄の塊になり、それを再利用っていう方法がある。まさにエコだ。ガソリン車はこれまで長く続いてきたものだから、これまで築き上げてきた循環できる仕組みがあるんだよね。一方で電気自動車にはまだそれがなく、廃電池はどうするかなどの問題が出てくると思う。それに電気自動車の電気を補給するのにも、充電スタンドが必ず必要になるのも不便な点。前に話した口コミの中にもあったけど、充電スタンドどころか町の電気インフラすら微妙な場所があるのに、アメリカは国中にその充電スタンドを建てる計画でいるはず。だけどそれには莫大なお金もかかる。ガソリン車完全撤廃じゃなく、
電気自動車推奨ぐらいにしとけばいいのにな。他にもまだまだガソリン車の便利な点はあるよね。例えば燃料を車に積んでおけばすぐに補充できる点もそうだ。電気自動車は充電するところが見つからなければ動かない。もしこれが極寒の土地で急に車が動かなくなったら大変な事態になる。そして充電速度もガソリン車と比べればかなり遅く、ゼロからフル充電は約8時間かかると言われている。こんなに時間がかかるってガソリン車と比べると考えられないよね。実際に7、8割電気自動車に移行してきているノルウェーでは、電気自動車に関する大変な問題が出ているらしい。どんな問題かって？それは電池供給場所でのひどい渋滞やそれに付随した問題だ。まあある程度は予想がつきそうだけど、特に長期休暇とかはその問題が顕著化するらしい。それにしても充電するのに時間がかかるのに、まだまだガソリン車と比べると走行距離が半分かそれ以下ぐらいって考えただけでしんどいよ。つまり燃費はガソリン車と比べると半分ぐらいってこと。しょっちゅう充電の必要が出てくるかもしれないってことだよね。そして無視できないのが、供給元の電気は結局火力発電で排ガスを出しながら作られているという事実だ。これって本末転倒じゃないかとさえ感じる。ちなみにアメリカだけじゃなく、さっきも言ったけどヨーロッパを中心に電気自動車に移行しようという動きが活発化している。例えばドイツは2050年までに HV や PHEV を含む内燃機関を全廃する。イギリスは2030年、フランスでは2040年までに内燃機関を全廃という具合で、主に余裕のある先進国が中心に電気自動車移行への動きがあるのがわかる。ちなみに日本はというと、2050年にカーボンニュートラルに伴うグリーン成長戦略を掲げて、グリーン成長戦略を掲げているらしい。遅くとも2030年代半ばまでに乗用自動車販売で電動車 100% を実現すると発表。さらにトヨタに関してはアメリカと協力して電池の増産に約56億ドルを投資すると発表。そして将来的には280ギガの電池能力を持つと宣言しているらしい。280ギガといったら世界最大だ。本当にトヨタが宣言通り世界最大の電池産業メーカーになれるのか疑問だけど、今回の規制でトヨタを潰しにかかっていると言っても過言ではない状況。トヨタには頑張ってほしいなとも思う。とにかくいろいろと電気自動車のことを話したけど、僕としてはまだまだガソリン車の需要は止まらないと思うな。とはいえ世界の動きが電気自動車にシフトしていってるのは確かだけどね。2035年以降はどうなるかわからないけど、とにかくブルーステイツと呼ばれる裕福な人たちが多く住む州だけではなく、他のレッドステイツのインフラ整備やその他の問題も早急に解決してほしいところだよ。こうしてる間にもお客が来たよ。日本車の EV 車でも探してるのかな？あいにくだけど、今日本車の EV 車は売り切れ中なんだけどね。気温差が激しい日本だと EV は使いづらい気がするな。電池って寒さや暑さに弱いイメージでしょ？例えば四季のある日本ではあまり良い環境じゃないよね。とにかく話にも出てきたけど、寒いところで電池切れなんて起こしたら投資しちゃうよ。電気を作るのに排ガス出してたら意味ないじゃんって感じる。石油も枯渇することはないらしいから、ガソリンと電気両方搭載されたハイブリッドが一番いい気がするよ。トヨタに HV 技術で負け、マツダにクリーンディーゼルで負けた欧州は EV にするしかなかった説がかなり色濃く感じるよね。アメリカジェネラルモータースも最近トヨタに新車の販売台数を越されたってニュースでもやっていたし、完全にトヨタを追い出す気でいるのかな。
実は EV と並行して E-Fuel 有害物質を発生させにくい燃料の開発が行われているのを知ってる？実は EV と並行して E-Fuel 有害物質を発生させにくい燃料の開発が行われているのを知ってる？理由は航空機や船の電動化は実質不可能だからなんだって。僕は何かで CO2 は温暖化ガスとは何の関係もないって言ってたのを聞いたよ。それを日本が科学的根拠のもと主張するといいんじゃないかな。なんて世界の動きに完全反しているけど。これから先、電気自動車が普及する未来が待っているのか、もしくは、といったところですが、今でもまだアメリカでは多くの人が中古車を購入しています。そこで考えてみた。もしあなたがアメリカで中古車を購入する場合、どんなことに気をつければいいのでしょうか。実はアメリカの中古販売ではいくつか注意が必要だということなので、ここではその概要を簡単にご説明します。1、事故車ではないか確認すること。事故車のものを知らずに捕まされたりすると、中古車販売では騙されることもあるので、購入するときはカーファックスレポートを見せてもらうようにお願いしましょう。2、走行距離を調べよう。中古車の寿命の目安は10マイル走っているかどうかだそうです。しかしながら日本車は壊れにくく、海外製のものよりもその倍走れるといいます。さすが日本車が人気な理由がわかりますね。3、スモッグチェック、排気ガスの検査が済んでいるか確認しよう。稀にこのスモッグチェックされていないものを販売している売り手もいるそうなのですが、スモッグチェックがされていないとそもそも販売が許されていない州もあるようです。されていなければ販売業者にしてもらってくださいね。4、運転席のランプが点灯していないことを確認。もし一つでも何かのランプが点灯している場合、その先に修理する確率が高いです。もし売り手が修理すると申し出た場合でも断った方が無難。5、試乗の際に違和感はないか。もし運転している最中にガタガタと音がしたり、エンジンがうるさくないかなど確認し、違和感がないものを選ぶようにしましょう。以上が主に気をつける点ですが、最終的にお金が少々かかっても専門家に見てもらうのも失敗しないコツかもしれませんよ。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんの意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタンシェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。日本という金づるを失った IWC が加盟国に必死に圧力をかける。ズーズーしい言い分に日本側も騒然。日本抜けたらただの捕鯨禁止委員会やん、をお送りします。1、日本 IWC から脱退表明。 IWC が各加盟国へ書簡を公表。2018年12月日本政府が国際捕鯨委員会 IWC からの脱退を表明したことをご存知でしょうか。 IWC とはクジラ資源の保存と捕鯨産業の秩序ある発展を図ることを目的として設立された資源の管理を受け持つ国際機関のことです。クジラは19世紀から20世紀の初めに乱獲されたことにより絶滅の危機に瀕してしまいました。そのため1986年日本を含めた IWC の全加盟国はクジラの個体数の回復を掲げ、一定の期間捕鯨を禁止することに合意。日本、ノルウェー、
アイスランドなどの捕鯨国は捕獲と保護の両立ができる持続可能な捕獲頭数の割り当てに加盟国が合意するまでの一時的なものと考えていたのです。ですがこの一定の期間はいつの間にかうやむやになり、永久的な捕鯨の禁止ということになってしまったのだそうですよ。30年以上をかけた日本などの調査によると、一部のクジラは十分な頭数が確認されており、年数パーセントのペースで増加していることが分かっているそうです。それを踏まえ、日本は長年にわたりクジラの保護と捕鯨を両立することはできる、持続可能であると主張してきました。 IWC 総会において商業捕鯨の一部再開などを提案したのですが、オーストラリアなどの反捕鯨国の反発に遭い、反対41、賛成27で否決。今後の行く先が見通せないことから、今回の脱退となったのです。日本の調査や資金の貢献にもかかわらず、説得の声を聞き入れてもらえなかったことはとても残念ですね。こうして日本が脱退したことにより、危機感を持った IWC のビビッチ議長が加盟国に脱退を検討せず残るよう訴える加盟国宛ての書簡を出しました。書簡には、長い IWC の歴史の中で加盟国がお互いに議論し合い、さまざまな意見を出し合える場を提供してきたと書かれ、さまざまな意見を持つ活発な組織の一員であることは我々全員に利益があることだと考えるとして、 IWC にとどまるよう強く各加盟国に訴えたものだったようです。 IWC の総会では、日本は立場の異なる加盟国の共存を図るため持続可能な捕鯨についての提案をしたのですが、反捕鯨国側は、商業捕鯨につながるいかなる提案も認めない、 IWC は保護のみを目的に進化しており、モラトリアムの解除は一切認められないと強硬に反対。日本の収集した科学的データを全く考慮することなく、クジラを保護することだけに力を注いでいるのが現状のようです。これらのことから、 IWC がクジラの保護と同時に捕鯨産業の秩序ある発展を図る機関という本来あるべき姿からはかけ離れてしまっていることが明白ですね。 2.IWC から脱退した日本、規制を受けずに商業捕鯨を再開。2018年12月の IWC からの脱退表明の後、2019年6月30日に日本は正式に脱退を果たしました。 IWC の規制から自由になった翌日の7月1日、日本政府は5隻の捕鯨船を北海道釧路港から出港させ、商業捕鯨を再開。これは1986年以来30年ぶりのことなのだそうですよ。商業捕鯨の再開は国内各地の捕鯨漁業者にとって念願だった。文化と生活様式が次世代に引き継がれるだろうと、釧路港で行われた捕鯨船の出港式に出席した水産庁の長谷茂人長官は述べています。日本小型捕鯨協会の甲斐義文会長は、私の故郷ではクジラ漁は400年以上続いてきた。私の心は幸せにあふれていて、とても感動していると喜びを表現。また今回の捕鯨船で出港したクジラ漁師は、少し緊張しているが、クジラ漁を再開できて嬉しい。若い人はもうどうクジラを料理して食べるのか知らないだろうから、もっと多くの人に少なくとも1回は試しに味わってほしいと話しています。日本の文化といえる捕鯨がついに再開できたことはとても喜ばしいことですね。脱退したことにより、 IWC への加盟が条件である南極海での調査捕鯨はできなくなりましたが、日本は IWC 科学委員会にオブザーバーとして参加。国際機関との関わりは保ちながらも、領海や
排他的経済水域 EEZ での調査捕鯨、商業捕鯨を再開したのでした。これまで調査として行っていた大西洋での捕鯨は今後は実施しない方針だということです。国際社会の中で孤立するのではという意見もあるが、カリブ海、アフリカの国々は賛成してくれていると自民党捕鯨議員連盟の幹事長代理である鶴穂陽介元沖縄北方担当相は説明。そしてミンククジラ、ザトウクジラは資源が十分であることが分かっている。主張もせず1000年近く続けてきた文化をやめるのはあるべき姿なのかと述べています。水産庁はこの年の年末までに全国のすべての捕鯨船で合計227頭のクジラを捕獲することを認めました。捕獲頭数の上限はミンククジラ52頭、ニタリクジラ150頭、イワシクジラ25頭。これらのクジラは国際自然保護連合 IUCN の絶滅危惧種レッドリストによると、ミンククジラとニタリクジラは危機的状況にはないということです。また絶滅の可能性ありとされているイワシクジラではありますが、以前と比べ個体数は増加しているとしています。反対派が主張する捕鯨によるクジラの個体数減少の問題はこの日本の捕鯨に対しては当てはまらないようですね。また捕鯨に反対する人々がクジラの保護以外に問題にしているのが残虐な森を使った漁についてです。森でつく漁はクジラが息絶えるまでに長時間苦痛にさらされるためとても残酷な漁であると主張していますが、それは昔の漁のスタイル。最近の捕鯨技術はクジラを短時間に息絶えさせる方法を取り入れているため、他の食肉用の動物たちの捕獲法と比べてもそれほどの残虐性はないと言えます。ここでも反捕鯨派の日本は国際社会からずれているという意見は当てはまっていないと言えますね。とはいえ日本が IWC に属していた長い期間でクジラ肉の需要は長期的下降傾向にあります。捕鯨産業は現在300人程度が携わる小規模産業で、補助金なしではやっていけないのが苦しい現状。この IWC 脱退を起爆剤として先細りになった捕鯨産業が盛り返してこれるのかどうかが注目です。日本の捕鯨業界にぜひ頑張ってほしいですね。それでは今回の IWC の対応のニュースについてネットではこのような声が上がっていますので、少しですが紹介していきましょう。日本抜けたらただの捕鯨禁止委員会やん。発言する機会はあったかもしれないけど、日本がどれだけ科学的根拠を出しても否定し、異なる意見を一切認めようともせずに自分たちの意見を押し付けているだけだった。クジラ以外の魚も含む適正な海洋資源管理の点から調査捕鯨が必要だって話をかつてはしていたのに、クジラは賢いから一切捕獲するななんて環境原理主義者にのさばられた組織になってしまったのが問題です。クジラは海洋食物連鎖の頂点に立つ生き物だから、増えすぎたら海洋資源全般に影響が出る。そういう科学的議論を原理主義で消し去る今の IWC に果たして存在意義ありや。多様な意見ってめちゃくちゃ感情的で一方的だったじゃねえか。ちゃんと本来の商業捕鯨の枠について話し合えばよかっただけなのにね。また海外からの反応も紹介します。日本はちゃんと全て理解した上で捕鯨をしてる。もし本当に絶滅の危機にあるなら彼らは規制するさ。反対派にはそれがわからないんだよ。これは個人的な考えだけど、それぞれにそれぞれの食文化があるんだ。牛や羊とクジラの違いが僕にはわからないね。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、日本は我慢ばかりで話も聞いてもらえず、資金だけを出し続ける状態だったので、脱退してよかったのではないでしょうか。
もっと日本からの科学的データを取り入れて、捕鯨国も納得の采配ができる組織であってほしかったですね。今後 IWC の国際機関としての存在意義が問われることになるのではないでしょうか。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。グッド評価とチャンネル登録も忘れずによろしくお願いします。俺たちのジャパンへようこそ。皆さんはスパイと聞いてどのような連想をしますか？日本人にとっては映画やドラマで見るだけの現実味がない言葉にも思えますよね。しかし実は世界では今もスパイが問題になり逮捕される人がいるのをご存知ですか？スパイ行為の内容や深刻度は様々なようですが、実はすぐお隣の韓国でもそういった問題が頻発しているようです。今回のエピソードではそんな韓国に生まれた一人の女性が登場します。韓国は数人のスパイ行為によって国自体が制裁を受け、多大な被害が出ているんだとか。一体韓国に課せられた制裁とはどのようなものなのか、そして韓国女性は何に困っているのか、ぜひ最後まで見て確かめてみてくださいね。私は日韓ハーフのエナ。父が日本人で母が韓国人なんだけど、生まれも育ちもずっと日本だけど、夏休みや冬休みには母の故郷である韓国に出かけることも多かったから、韓国人の友達も結構多くいるのよね。幼い頃は両親と韓国へ行った時に遊ぶ程度だったんだけど、中学生になりスマートフォンを持つようになってからは子供同士で連絡を取るようになって、大学生になった今では単身で旅行に行くほど仲良くなった。そんな韓国人の友人の中で一番仲がいいのがナヨン。ナヨンは私と同い年で大学に通っているんだけど、最近この時期ならではの会話が弾むようになった。それは自分たちの進路について。今まではお互いの学校の話や友達、恋愛、何気ないことが多かったんだけど、3年後には就職して社会人になるからつい話題に上がるのよね。私は特にどうしてもこれがやりたいって熱意もないし、普通に企業説明会に参加してインターンに通って OL になるんだろうなって、そんな程度の気持ちだったんだけど、ナヨンは私と違い将来のことを結構真剣に考えているみたいだった。大学生とはいえまだ2年生になったばかりなのに、そこまで真剣に考えているなんてすごいなって思ったんだけど、ナヨンが悩んでいる理由を聞いたら、日本で生まれ育った私にはとても想像できないものだった。私たち韓国の学生はどんなに入りたくても韓国人だからという理由で試験を受けることすら許されない企業があるの。え、それどういうこと？韓国人が拒否されるということは韓国ではない海外企業のことだと思うけど、今のご時世にそんな企業があるなんて私は信じられなかった。人種差別だけではなく、あらゆる分野において平等を目指す動きが世界各国で広まっているというのは、そんなに詳しくない私でもわかる。最近では SNS で頻繁に差別に反発する運動を目の当たりにするくらいだし、そんな今の時代に国籍で差別をする企業があるなんて想像もできなかった。しかもNASA やApple では韓国人どころか
現地の韓国系アメリカ人まで採用を拒否されているのよ、なんていうのだからにわかには信じがたかった。だってアメリカといえば黒人が大統領になったりして差別主義をなくす運動が特に活発な国のはず、国を挙げて平等を謳っているくらいのイメージがあったのに、まさかそんな国の有名企業が国籍で採用を判断するなんて、それ本当なの？どうしてそんなこと。私がその疑問をそのままナヨンにぶつけると、彼女はその背景を丁寧に話してくれた。始まりは韓国宇宙人排出事業という政策だったわ。その時はまだ子供だったからあまりよく覚えていないけど、韓国人を宇宙に向かうロケットに乗せようという試みだったみたい。へえ、そんなのがあったのね。私は初めて聞く計画だったけど、宇宙事業を視野に入れるというのはどこの国でもやっていることで、ごく自然な流れだと思う。だからその時点ではなぜ韓国がアメリカから採用禁止されているのか全然予想もつかなかったんだけど、その事業計画が発表されてから韓国国内では自国の宇宙飛行士が誕生するととても期待されていたの。そういう期待に応えたかったのかわからないけど、 NASA に勤める韓国人がスパイ行為をしたのよ。スパイ？スパイなんて正直映画やドラマの世界だけかと思っていた私、現実でスパイがいるなんて想像したこともなかった。どうやらスパイをした韓国人はNASA の重大機密資料やマニュアルを勝手に持ち出して政府に漏洩したと言われているらしい。映画で見るようなスパイとはやっぱり少し違ったけど、それでもやっぱり悪質な行為だと思った。 NASA で働いているならその社員たちがどれだけ苦労して開発したのか分かっているはずなのに、それを自国の利益のためにズルをして漏洩させるなんて確かに許されることではない。韓国の韓宇宙人排出事業自体はとても前向きで素晴らしいと思ったけど、こういう形の計画なら本当に最低だと思ったわ。でも韓国の宇宙事業に関するスパイ騒動はこれだけではなかった。実はロシアでも韓国人のスパイ行為が発覚して逮捕まで行く事件があったそうなの。それは韓国の韓国宇宙人排出事業に先駆けてロシアの商用宇宙旅行券で宇宙旅行の権利を得た韓国人によるもの。商用といえど宇宙に行くには動き方などの訓練をする必要があり、その人物は連日それを受けていたそうなんだけど、母国の期待を背負って訓練に精を出さないといけないその時にスパイ行為をしたと発覚したんだとか。その内容は訓練施設の機密情報を勝手に持ち出したりなどで、何度も忠告を受けたにもかかわらずやめなかったので問答無用の逮捕に至ったみたい。逮捕された後本人は、勉強のために情報を持ち出してしまったと発言。勉強熱心なのはいいことだけど、それとルールを守らないことは全くの別問題だから同情の余地はないわよね。ナヨンからこれらの話を聞いて、正直その二人の韓国人スパイについてフォローすることはできなかった。NASA からもロシアの施設からも今後一切韓国人の採用を禁止すると発表されたようだけど、そうしたくなる企業の気持ちもわかる。それはナヨンも同じ気持ちのようで、彼らのしたことは決して許されることではないと思うわと悲しげに言っていた。いつも明るく笑顔のナヨンのそんな表情を見るのはとても心が痛んだわ。
アップルも同じ感じなのかな。少し聞きづらかったものの気になったので恐る恐る聞いてみる。するとナヨンは、そうなの、アップルでは新しい製品のデザインまで盗み出した人がいたみたいで、すごく大きな問題になったんだって、と残念そうに言った。アップルといえば世界的に有名なあのスマートフォンを想像するけど、確かにあれの新デザインを入手すればいろいろな使い道がありそう。それに作り方などをすべて盗み出すことができたら、新たな素晴らしいスマートフォンを開発することもできそうだし、お金儲けのことだけを考えるのならとても有効なスパイ行為だったのかもしれない。だけど NASA と同じようにこれを生み出すのにもたくさんの人の時間と手間がかかっている。ただ盗むだけで手に入れようとするなんて人間として最低最悪な行為だと思う。でも同じ韓国人として私は恥ずかしいわ、と言って悲しそうにするナヨンを見て、私はあることを思った。確かにそのスパイたちがしたことは許されることじゃないわ。私も半分韓国の血が入っている身としてすごく残念。だけどそのスパイ以外の韓国国民は巻き込まれた被害者よ。国のごくわずかな人が最低なことをしたからって連帯責任を取らないといけないなんて私は納得がいかないわ。私の言葉を聞いてナヨンはびっくりした顔でこちらを見た。エナかといってスパイ傾向のある国の人の採用を見送るというのは企業側の立場に立てばわからなくもない。きちんと面接を細かくしたり使用期間を長めに設けて信頼できる人物かどうか判断したり、スパイを防ぐ方法は他にもあるものの、それこそコスパが悪いから企業としてはそんな方法を取らないのが普通よね。そう考えたら韓国人の採用は禁止とした方が手っ取り早いのだと思う。でもそれを理解できたところで、じゃあ仕方ないかなんて思えないじゃない。ナヨンたち韓国人の若者には他の国々と同じように自分の働く場所を自由に選ぶ権利があるはずだもの。だけど私たちにできることはあるのか。一大学生の私には見当もつかない。ナヨンに共感することはできるけど何もできない自分がすごく情けないと思った。エナ、ありがとう。あなたが韓国人の心に寄り添ってくれてすごく心が軽くなったわ。でも私たちにできること本当は分かっているの。ナヨンがそう言った。え、何？私が尋ねると、自分が受けた仕打ちばかりを悔やんで恨んで文句を言うだけじゃなくて、韓国人の信頼を取り戻せるよう一人一人が地道に心がけるしかないのよね。だって韓国人スパイたちがやったことは決して許されることではない。企業が韓国人の採用を禁止したことも仕方がないほど。だけど韓国人全員が悪なのかと言われれば決してそうではなくて、ナヨンのように自国の信頼回復を願って自身を顧みようとする素晴らしい人もいる。私はそれを全世界の人たちに知ってほしいと思った。うん、ナヨンの言う通りね。スパイを働いた人たちが罪を償い、韓国人がまた信頼を取り戻せますように。そしてナヨンを含む韓国の若者が自由に自分の未来を決められる世界でありますように、私はそう願っている。確かに韓国人ってスパイをしたり
とにかくずる賢い印象があるけど、決して全員がそうではないということを忘れないようにしたいね。 NASA や Apple なんていう大企業でスパイを働くなんてなかなかチャレンジャーだよね。逮捕されたら大事になるって考えられなかったのかな。スパイ行為って映画ではかっこよく描かれがちだけど、現実で被害に遭うことを想像したら本当に頭にくるね。ズルして得しようなんて本当に最低な人間だ。彼女の言う通り、企業側もスパイを防ぐ方法は他にもあるだろうけど、国籍で限定しちゃった方が手っ取り早いんだよね。他の国籍でも優秀な人はたくさんいるし。へえ、有名企業でこんなに大きなスパイ事件があったなんて知らなかった。被害者の気持ちを思うととても気の毒だよ。一部の悪い人のせいで関係ない国の人たちまで被害を被るのはひどい話だ。連帯責任って言葉が本当に嫌いだ。 NASA や Apple の社員も、一部のスパイのせいで信頼を失った韓国人も、就職できる企業が狭まってしまった若者も、みんなかわいそう。つい韓国人と聞いただけでずるくて汚いやつらだと思ってしまうけど、同じ国だからってひとまとまりに考えるのは間違えてるって学んだよ。心のきれいな韓国人に幸あれ。 NASA や Apple など有名な大企業でスパイ事件が起きたのを知って驚いた人も多いのではないでしょうか。情報漏洩は立派な犯罪であるだけではなく、汗水垂らして携わったたくさんの人たちの努力を無下にする最低な行為です。絶対にあってはならないことですね。またこのような背景があれば採用禁止すると言われるのも仕方ないと思いますが、それによって新たな被害者が出ているのは事実です。今回の件で言えば、確かにスパイ行為をしたのはどれも韓国人。しかしそれはたった3人の話であり、残りの国民には全く非はありません。それにもかかわらず若者が就職する企業を制限されたり、世界中から悪人扱いを受けるのはこれも許されていいとは言えないでしょう。国一つの信頼度を回復するのは簡単なことではありませんが、一日も早く悲しい思いをする人が減ったらいいなと思います。皆さんはこの件についてどうお考えになりますか？ぜひコメント欄で意見を聞かせてくださいね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタンシェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。これは正義という仮面を無理やりかぶっているだけのわがままでしかありません。近頃ニュース番組を見ると、必ずと言っていいほど耳にする福島第一原子力発電所の処理水問題。当初は処理水そのものにフォーカスされた報道が多かったものの、最近は中国による行き過ぎた批判の方に注目が集まっている雰囲気がありますね。福島第一原発が海に放出している処理水は問題がないと科学的に証明されているにもかかわらず、中国が日本産の水産物を全面輸入禁止にし、2023年9月現在も続いています。中国は2021年以降水産物輸出国の圧倒的第一位であったため、日本国内に大きな打撃をもたらすことが懸念されていますが、
実はこういった中国の大それた行動により打撃を受けているのは日本国内だけではありません。なんと禁止にしている中国自体にも決して無視できない悪影響が及んでいるのです。それを受け大げさに突き放したかに見えた中国が一転日本にすり寄ってくる展開になっているとか、今回はこの福島第一原子力発電所の処理水に対する中国の行き過ぎた対応とそれによる日本と中国への影響について詳しくお話ししていきます。ぜひ最後まで見ていってくださいね。現在世界的に問題となっている福島第一原子力発電所の処理水問題、そもそもなぜこの問題が起きたのかというと、2011年の東日本大震災をきっかけに福島第一原発内の核燃料が溶け落ちたため安全に処理する必要があったからです。その処理で必要な冷却作業の過程で放射能を含む汚染水が発生してしまうのですが、福島第一原発では危険のない状態まで浄化し処理水になった状態で海に放出します。もちろん日本の領海とはいえ独断でそういった水を海に放出することはできません。国際原子力機関に申請しきちんと承認を受け、専門の科学者からも海に放出することを無視できるくらい問題のない水であるという証言を受けてからやっと海に放出することを発表しました。これは専門家や世界各国から見ても適切な判断、行動であると評価されていますが、これに猛抗議してきたのがお隣の中国だったのです。2023年に日本がこの計画を発表した当初から中国はこれに反発的な主張を繰り広げてきました。科学的根拠があると丁寧に説明しようがお構いなしで処理水を汚染水と呼び続けたり、科学的根拠自体に疑問があるとそもそもを否定するような姿勢をとっています。実際に日本から輸入していた水産物の検査をそれまで以上に強化するなど処理水の放出を止めるための抗議を続けています。また日本が実際に処理水を放出すると日本の行動は極めて無責任だ、皆の海をまるで下水道のように扱っていると過激な言葉で批判する事態にまで発展。人体や海に害のある状態で海に放出しているのであればここまで言われても当然だと思いますが、科学的に安全だという根拠があり国際機関からも承認を受けているにもかかわらずこの姿勢を貫くのは少々やりすぎではないかと思いますよね。現に中国以外のほとんどの国では日本の発表を受け入れ信頼してくれているようですよ。さらに8月末にはなんと日本の水産物の輸入を全面禁止にするなど大胆な措置に出ました。中国は2021年以降日本の水産物輸出先の圧倒的第一であったため、これは日本にとってとても大きな打撃だと考えられています。実際テレビのニュースを見ても罪のない漁師さんなどの悲痛の声が聞こえてきますよね。日本として困るのはもちろんですが、今まで通り誠実に仕事を行っている個人にまで影響が及ぶこの事態、どうにかならないものですかね。また罪のない個人が悪影響を受けている例は他にもあります。日本が処理水の海上放出を発表した頃から中国では偽情報活動が活発に行われてきました。これは必要以上に中国国民の不安を煽るための偽情報を意図的に流す活動のことです。影響力のある個人が日本の水産物は危険だから食べるべきでないなどと発信するだけでなく、SNS の広告等を使ってコンスタントに偽情報を流出。現在の中国には日本の処理水放出をかなり過激に批判する人も少なくないそうで、偽情報活動がうまくいってしまったと言わざるを得ませんね。こういった過剰な日本ヘイトのせいで中国で暮らす日本人にとても大きな影響を与えています。現地の日本人学校に石が投げ込まれたり卵が投げつけられたり、日本大使館にはなんとレンガが投げられたそうですよ。人が何を信じるかは自由なので、偽情報活動により日本の水産物を食べたくないと判断したのなら
それは誰も止めることはできません。しかし中国で暮らす日本人に何の罪もないことくらいは誰にだってわかりますよね。日本で行われていることに不満があるからといって関係のない日本人を攻撃するのは確実に行き過ぎた行為だと言えます。これらの行動には日本政府も黙ってはいなかったようで、中国政府に対し現地の日本人の安全を確保してほしいと訴えたんだとか。中国政府はこれに応じ、行き過ぎな行動に対する注意をするとともに、日本人に対しては大声で日本語を話さないようにと身を守るための呼びかけを行ったそうです。それでもなおわざわざ中国から国際電話で日本にいたずら電話をするなど、過剰な嫌がらせは現在も続いているそうですが、ここまで来るともともと反日感情を持っている人が便乗して嫌がらせをしていると考えられても仕方がありませんね。このように中国が日本の水産物を全面輸入禁止にしたことで日本人には多大な悪影響が出ていますが、実は悪いことばかりではないというのも最近分かってきたんです。日本への中国人観光客が多いことは皆さんも肌で感じているのではないかと思います。観光客にとって日本の新鮮で美味しい水産物は非常に人気が高いため、旅行で訪れた中国人は必ずと言っていいほど現地で食べたりお土産として楽しんだりしていたそう。中でも人気が高いのはやはりウニやカニといった高級水産物。しかし中国人がそれらを買わなくなったことにより日本人のもとにそれらが届きやすくなったというのが今回の騒動の最も大きなメリットだと言われています。もちろんそれまで大量に購入してくれた中国人がいないことは漁業、加工、販売に関わる人にとって紛れもない大打撃ですが、消費者側の立場としては人気の水産物が手に入りやすく、また食品在庫が増えることで普段より低価格でありつけるというのはメリットだと考えることもできます。また今回の中国の行き過ぎた不買運動により日本を同情の目で見る外国人も少なくありません。そもそも日本の水産物は味も質も世界中から信頼されているので、中国だけが大騒ぎしたところで影響を受ける外国人は少ないと言えます。その前提にプラスして日本水産業が困っているという情報を知った外国人観光客が今までより積極的に水産物に手を伸ばしてくれることも考えられるんだとか。こういった状況から考えると一番の輸出先である中国を失ったのは痛手ですが、仮に長い間それが続いたとしても世界中から信頼されている日本の水産物は中国に代わる輸出先を案外簡単に見つけられるのかもしれませんね。打撃が全くないとは決して言えませんが、中国が考えるよりもずっと日本の水産物の未来は暗くないのかもしれません。むしろ最近では大胆な輸入禁止をした中国の方が自分で自分の首を絞めている状態だと言われているんです。そもそも日本にとって中国が一番の水産物輸出先であったということは、中国側も必要だったから日本の水産物を大量に輸入していたということ。中国でも漁業や水産物の加工は行われていますが、味も質も技術も全て日本の方が上手なのは明らか。中国もそれが分かっていたからこそ日本を頼りにしていたわけですが、今回それを自ら手放したことになります。当然中国市場に美味しい水産物は出回らなくなりますし、水産物を好んで食べていた中国国民にとってこれは相当大きな打撃だと言えるでしょう。また何度もお伝えしてきたように、今回の日本の処理水海上放出についてしつこく批判しているのは全世界を探しても中国だけ。日本の処理水は間違いなく危険だと胸を張って言えるだけの根拠があるならまだしも、ただ文句を言って必要以上の報復行為を行っている、このような中国の行き過ぎた行動がよく思われないのは言うまでもないですよね。もちろん外交問題は感情論だけで運ぶことはありませんが、少なくとも今回の中国の行動は海外から見てプラスには映っていないでしょう。そういう意味でも中国は
不必要に評判を下げる行動を自ら言ったと言わざるを得ません。今のような日本への報復行為を続けることにメリットは一つもないと言えます。そして実際に今後の中国の動きが読み取れるような出来事がつい最近起こったんです。9月に入り、日本の岸田首相と中国の栗戦首相がジャカルタで会談を行った際のこと。現在の日中関係では避けては通れない福島第一原発の処理水問題にも触れました。するとそこで李首相は、日本は国際的な義務を誠実に履行し、近隣諸国やその他の利害関係者と十分に協議し、責任ある処理をすべきだと発言したそうです。この発言の国際的な義務を誠実に履行する、責任ある処理をすべきという点においては、きちんと危険のない状態まで水を浄化し、IAEA から承認を受けていることで、すでにクリアしていると考えられます。残るは、近隣諸国やその他の利害関係者と十分に協議という点ですが、ここはやはり、隣国である中国の意見を聞いてほしいという思いが込められているのではないでしょうか。そもそも日本は最初から中国と対立するつもりはなく、中国に実害のある計画を発表したこともありません。それに突っかかって文句を言い続け、まともな話し合いをせず乱暴な報復行為に出ているのは中国側に見えますよね。この言葉だけでは李首相の思いがいまいちよくわかりませんが、首相はさらにこのような発言もしたそうです。日本が中国に歩み寄り、歴史から学び、未来に目を向けることを望む。両国関係の改善と発展の推進を期待したい。最近の乱暴な報復行為から考えると、意外にも歩み寄る姿勢を前面に出した発言ですね。しかし一方で、日本が中国に歩み寄り、歴史から学びという文言には少なからずトゲを感じますよね。現状、歩み寄るつもりがないのは中国のように見えますが、あくまで日本側が変わることを求めているところに、いつも通りの上から目線が感じられます。また今回の処理水問題には関係のなさそうな歴史から学びという文言を入れている部分は、日中で長年問題になっている竹島問題などをアピールしたいのでしょう。歩み寄りという言葉を使っているにもかかわらず、中国側は決して日本に歩み寄ろうという気持ちがないのがよくわかる発言です。このように歩み寄りたいという好意的な側面と、あくまで中国に合わせろという強気な側面、どちらも含んでいる不思議な姿勢を取った中国。この姿勢から、今回の処理水問題においてはやりすぎたかなと中国が懸念し始めたことが考えられます。かといって、ここまで強気な姿勢を見せておいたのに、すぐには引っ込みがつかない。それらを考慮した結果、姿勢は歩み寄りながらも主張は強気というアンバランスな格好になったのではないでしょうか。中国による日本の水産物全面禁止という行き過ぎた報復行為は、そう長くは続かないかもしれませんね。日本は世界で唯一、原子爆弾が投下された歴史のある国です。放射能の恐ろしさは、どの国の国民よりも痛感していると言っていいでしょう。ですからもちろん、十分に浄化されているとはいえ、処理水を受け入れられない気持ちの人がいることも理解はできます。たとえ今安全な状態であっても、もともと問題のあった水だと思うと不安になるのは不思議ではありません。しかし、もちろん個人の考えは尊重すべきでありますが、国として何か決断をするときには、個人の感情で物事を動かすべきではないですよね。どのような主張にも適切な根拠が必要であるということです。今回の場合、中国がどうしても日本の処理水放出を受け入れられないのであれば、人体や海に問題が起きるという根拠を提出すべきではないでしょうか。それができないのに、今回のような輸入全面禁止という大それた報復行為をすること、石やレンガを投げるような嫌がらせをすること、これは正義という仮面を無理やりかぶっているだけのわがままでしかありません。もちろん日本国内、中国国内に様々な意見の人がいると思いますが、少しでも多くの人が納得する形で
事態が収まるといいですね。皆さんは福島第一原発の処理水や中国の輸入禁止措置についてどのように思いますか？ぜひコメント欄で教えてくださいね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんの意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。